お前さ、専業主婦なんだから、飯も風呂も準備を済ませておけよ。仕事から疲れて帰ってきた夫を待たせるような真似をするな。だからクズだって言われるんだよ。久しぶりに早く帰宅した夫の大輔は、夕飯ができていないことと、お風呂が沸いていないことに、腹を立てて私を罵倒した。ごめんなさい。まさか、こんなに早く帰るなんて思わなかったから。でも、一言連絡くれてもよかったんじゃない？はぁ？自分の家に帰るのに、どうして一言連絡しないといけないわけ？連絡くれたら、もっと早く準備ができたわ。そう言い返すと、夫は舌打ちをした。なんだよ。俺が悪いって言うのか？残業がない日だってあるって予測できていないお前が悪いんだろ？つべこべ言っていないで、さっさと飯作れよ。夫はそう吐き捨てると、部屋へ戻っていった。残業がない日なんて、めったにないじゃない。一言連絡くれれば済む話なのに、ほんと、自分勝手な人ね。言っていることがめちゃくちゃだわ。私はため息をつきながら、夕飯の支度をした。そして深夜、夫が寝静まった後、私は夫のスマホをそっと開いた。毎日残業だったのに、今日は早く帰ってくるなんて、それはそれで怪しい。おかしい。絶対に何かある。夫の指で、そっと指紋認証して、ロックを解除し、中を覗いてみると、何これ、気持ち悪い。私の名前は直子。夫の大輔と義母のみのりと暮らす専業主婦だ。もともとは会計事務の仕事をしていたのだが、少し前に義母が自転車事故に巻き込まれて腰を悪くしてしまい、リハビリが必要となってしまった。義母は夫が小さい頃に離婚をしており、ずっと一人暮らしなので、介護を機に同居を始めたのだ。直子さん、いつもごめんなさいね。仕事で疲れているでしょ？いいえ、大丈夫なので気にしないでください。あ、足元気をつけてゆっくり座ってくださいね。私は義母の体を支えながら、ゆっくりと椅子に座らせてあげる。どこか施設が空いていればいいんだけどね。義母は迷惑をかけたくないからと施設を希望していたが、どこも空きがない。民間の施設は入居費用が高額なので、公共の施設の空きが出るまで自宅からリハビリに通っていた。夫と話し合いをして義母の介護を始めたのだが、始まってすぐに夫の仕事が繁忙期となり、残業続きになった。朝早く、夜も帰りが遅い。実質、介護は私一人が担う形に。俺はしばらく忙しいから、介護を手伝うことができない。直子、お前が母さんの介護に専念してくれないか？夫にそう言われたとき、正直困った。本音は、仕事にはやりがいを持っていたし、もう少し続けたかった。しかし、仕事から帰って、家事と義母の世話を一人でやるのは、もう限界だった。加えて、今の会社は昔ながらの古い会社で、介護休暇が認められなかったということもあり、私は仕事を辞めて、義母の介護に専念することに決めたのだ。仕事を辞めたことで、生活も節約できるところはしていかなければならない。チラシを見ると、今日は隣町のドラッグストアが特売日なので、少し遠いが、
義母のリハビリパンツを買いに訪れていた。すると、急に後ろから声をかけられた。振り返ると、夫の同僚の三橋さんがニコニコと立っている。彼は夫の同期で、結婚式の司会も引き受けてくれて以来、仲良くしている。三橋さん、偶然ですね。あれ？今日はお休みですか？お久しぶりですね、直子さん。今日は妻の妊婦検診の付き添いで、有給を取っているんですよ。後ろを見ると、お腹が大きい奥さんが、笑顔で会釈をしていた。もう臨月で、もうすぐ生まれるのだという。うわぁ、おめでとうございます。赤ちゃん、楽しみですね。有給を使って付き添ってくれるなんて、優しいな。羨ましい。と感心していると、同僚が、そっちこそと笑う。聞きましたよ。大輔も2週間前から介護休暇取ってるんでしょ？奥さんにばかり負担かけさせるわけにはいかないからって言っていましたよ。普段も残業は断ってすぐに帰って一緒に介護しているって。大輔だって奥さん思いのいいやつじゃないですか。ん？どういうこと？ 2 週間前から介護休暇？負担かけられない？普段は残業を断っている？同僚の話に私が固まっていると、どうかしましたか？と聞かれた。あ、いえ、すみません。急用を思い出したので、この辺で失礼します。私は逃げるようにその場を後にした。頭が混乱して追いつかない。でも、三橋さんが言うんだから、介護休暇を取っているのは本当のことよね。でも大輔は毎日会社に行っているわ。それに残業だってほぼ毎日。なんだか嫌な予感がする。私は肩を落としながら家に帰った。同僚の話に混乱して家事や介護に集中できない。直子さん、どうかしたの？あ、いえ、すみません。パジャマすぐ出しますね。義母の着替えの手伝い中も、ぼーっとしてしまい、何度も心配されてしまった。すると、玄関が開く音が聞こえた。ただいま。お帰りなさい。今日はやけに早いのね。驚いていると、夫は不機嫌そうに、悪いかよ、とつぶやいた。飯は？風呂先に入ろうかな。ごめん、まだ準備できていないの。すぐ用意するから。そう謝ると、夫はイライラしたように文句を言い始めた。お前さ、専業主婦なんだから、飯も風呂も準備を済ませておけよ。仕事から疲れて帰ってきた夫、待たせるような真似をするな。だからクズだって言われるんだよ。ごめんなさい。まさか、こんなに早く帰るなんて思わなかったから。でも、それなら一言連絡くれてもよかったんじゃない？はぁ？自分の家に帰るのに、どうして一言連絡しないといけないわけ？連絡くれたら、もっと早く準備ができたわ。そう言い返すと、夫は舌打ちをした。なんだよ、俺が悪いって言うのか？残業がない日だってあるって予測できていないお前が悪いんだろ？つべこべ言っていないで、さっさと飯作れよ。夫はそう吐き捨てると、部屋へ戻っていった。一言連絡くれれば済む話なのに、ほんと、自分勝手な人ね。言っていることがめちゃくちゃだわ。それに、介護休暇が本当なら、大輔はいつも、どこへ行っているの？残業だってしてないらしいけど、いつも帰りは遅い。
こうして早く帰る方が珍しいわ。私は夫の行動を怪しんだ。そして深夜、夫が寝静まった後、私は夫のスマホをそっと開いた。今日は早く帰ってくるなんて、それはそれで怪しい。すごく機嫌が悪かったし、おかしい。絶対に何かある。そう確信した私は、寝ている夫の指で、そっと指紋認証をして、ロックを解除し、スマホの中を覗いてみる。何これ、気持ち悪い。そこには、浮気相手と思われる女性と、ラブラブなメッセージのやりとりが残されていた。しかも今日は、浮気相手が夕方から急遽予定が入ってしまったようで、夜まで一緒にいれなくてごめんね、というメッセージが入っていた。なるほどね。だから今日は帰りが早いし、機嫌が悪かったんだ。さらに見ていくと、カップル向けホテルの会員アプリを発見。しかもご丁寧に利用時間が記録されており、ポイントまで貯めてある。利用時間を見ると、だいたいいつも夕方から夜にかけて。つまり、夫が残業だと言っていた時間だ。最近は日中も利用しているらしい。残業だと嘘ついて、同僚には介護を手伝ういい夫を演じながら、実際は浮気してホテルに通っていたのね。私は寝ている夫の顔を見つめ、ふつふつと湧き上がる怒りを抑えるのに必死だった。介護を私に押し付けて、自分は休暇で浮気三昧。もう許せないわ。見てなさい。倍返ししてやる。私はもっと証拠を固めようとしたが、自力で調査するにも、介護で時間を作るのが難しく、調査費や弁護士費用は高額で、手が出せなかった。その間も、夫は仕事だと言って、毎日朝から晩まで外出して、家にはいない。精神的にも、肉体的にも、疲労が溜まってきていた。疲れが顔に出ていたのか、夕飯の片付けをしていると、義母が心配そうに声をかけてきた。直子さん、大丈夫？顔色が悪いわよ。ああ、大丈夫ですよ。心配かけないように笑顔を見せるが、義母は私をじっと見つめてきた。何かあった？悩みでもあるの？お母さん、実は、義母に打ち明けようか迷ったが、私は正直に、夫が介護を私に押し付けて、浮気をしていることを話した。介護休暇中の現在も仕事だと偽って、毎日浮気相手と遊び歩いているのだろうということも。私の話を聞いた義母は、顔を真っ赤にして怒りに震えていた。そして、義父にそっくりだと頭を抱えたのだ。お父さんですか？確か、大輔が小さい頃に離婚したんですよね。ええ。あの人も自分の母親の介護、私に押し付けて浮気をしていたの。離婚を決意したとき、お母さんが弁護士費用を援助してくれたのよ。まさか夫の父親も介護を押し付けて浮気していたなんて。血は争えないな、と思う。直子さん、本当にバカな息子でごめんなさい。あなたはこんなによくしてくれたのに、最低な息子だわ。費用は私が出すから、調査をして。義母は、介護費用の足しになればと、私が買い物へ行っている間に、買取人を呼んで、義祖母から譲り受けた着物を売ったところ、
かなりいい値段になったのだという。そんな、大切な着物だったんじゃないんですか？古い着物でもう着る機会もないし、お母さんからも何かあったら、売って足しにするよう言われていたのよ。だから大丈夫。ぜひそのお金を使って。お母さん、ありがとうございます。深々と義母に頭を下げた。そして義母の部屋から手帳を取ってくるように言われた。義母に手帳を渡すと、その中から、とある連絡先を渡されたのだ。電話番号と坂本と名前が書いてあり、女性の弁護士だという。この坂本弁護士は、私が離婚の時にお世話になった弁護士さんの娘さんなの。今は後を継いで弁護士事務所を構えているわ。何かあったらここに連絡してと連絡先をもらっていたのよ。こうして義母に後押しをしてもらい、私は調査会社に夫の浮気調査を依頼し、徹底的に調べてもらった。そしてその結果をもって、坂本弁護士のもとへと向かったのである。弁護士に調査書類を見せると、すがすがしいほど黒ですね、と苦笑していた。弁護士と打ち合わせを行い、私は夫を弁護士事務所に呼び出した。なんだよ、急にこんなところに呼び出して。夫は挙動不審な様子で、あたりをキョロキョロしている。単刀直入に言うわ。離婚しましょう。なんだって？どうして急に、そんなことを。真っ青になった夫に、弁護士が、浮気の証拠を突きつける。ここからは、弁護士が中心となり、夫の有責で、慰謝料を請求。浮気相手にも同じく、慰謝料を請求することとなった。夫は初めは否定したが、言い逃れできないほどの証拠がある。弁護士がうまく話をまとめてくれたおかげで、夫はしぶしぶ離婚に同意した。よかったわね、直子さん。お母さん、ありがとうございました。大輔、これからは、あなたがお母さんの世話をするんだからね。夫に念押しすると、嫌そうな顔をしながらも、しぶしぶ、わかったよ、とつぶやいた。そうして私は、家を出て、いとこの家に居候した。本当は実家があればいいのだけど、両親も他界し、兄弟もいなかったため、いとこが唯一の身内だったのだ。いとこは、心よく歓迎してくれた。いとこのもとで、穏やかに生活をしていると、元夫から電話がかかってきた。はじめは無視をしていたが、何度も鬼電話がかかってくる。あまりのしつこさに仕方なく出ると。直子か？お前、母さんの世話はどうしたんだよ。は？お母さんのお世話？あなたがやればいいでしょ？何言ってるんだよ。俺は離婚には同意したが、母さんの世話は別だろう。離婚しても、母さんの世話は嫁だったお前の義務だ。今まで散々世話になったんだから、それくらいやるのが当然だろう。電話越しでわめく夫に、唖然とする。何言ってんだ、こいつ。俺のおかげで専業主婦として養ってもらえてたんだから、その恩返しくらいしろよ。何言っているの？私たち離婚したんだから、お母さんのお世話もあなたがするのよ。俺には無理だし、できない。お前の方が慣れているだろう。母さんだって、俺よりもお前に世話してもらった方がいいに決まっている。ひどい目に遭いたくなかったら、さっさと戻ってきて、母さんの世話をしろ。いいな。言うだけ言って、一方的に切られてしまった。ここまでアホだったなんて。つまり、
私が出て行った後、義母の世話をしてみたが、大変だったので、私を呼び戻したいのだろう。私はため息をつきながら、弁護士に電話し、元夫との間に入ってもらうことにした。元夫のところへ、弁護士が電話をかけてくれる。私に義母の介護の義務はないこと。しつこい鬼電話に脅迫罪をちらつかせたら、元夫は一気に黙った。そしてその頃、義母も家を売却するから、元夫に出て行くよう話したらしい。リハビリを頑張って、だいぶ一人で動けるようになったし、少し離れたところに空きのある施設が見つかったの。入所できることになったのよ。それは良かったです。でも、大輔がすんなり家を出ていくとは思えませんけど。それを心配したが、息子であっても面倒なことはすべて人任せにするところが生理的に受け付けないと、義母から絶縁を言い渡された元夫は、義母に少しばかりのお金を押し付けられると、憤慨しながら家を出て行ったのだという。ある日、私はまたドラッグストアで元夫の同僚に会った。三橋さん、こんにちは。この度はいろいろとすみませんでした。結婚式の司会までしてもらったのに、結局離婚してしまい、申し訳なく思っていた。いや、離婚して正解だったよ。同僚は私に同情の目を向け、元夫の状況を話してくれた。離婚されて家も追い出された元夫は、狭いボロアパートから会社に通うようになり、身なりもだんだんと不衛生になっていった。浮気相手は同じ会社の契約社員だったので、私は内部証明を会社へ郵送したのだが、契約を切られた浮気女は、腹いせに退職する際、元夫が元妻に介護を押し付けて浮気をしていたと広めた。そのことで、元夫は会社で信頼を失ったのだそうだ。まあ、もともと後輩に仕事を押し付けたり、女性社員にセクハラまがいの言動をしていたと報告があったらしく、今はほぼ倉庫仕事の部署に飛ばされたよ。読書する。さらに、元夫の不運は続く。会社帰りに自転車に激突。相手は逃げたらしい。足を怪我したそうだが、そのことで仕事にも行けず、身の回りの世話もできない。義母に泣きつこうと実家へ向かうと、なんと家はすでに更地になっていた。浮気相手に電話をかけるが、ただでさえ契約を切られて、慰謝料を払う羽目になったのに、あんたの面倒なんて見てられない。と、着信拒否されたらしいのだ。そこまで聞いて、私は吹き出した。どこまでも災難続きですね。自業自得だわ。最後にまだあるよ。あいつ、同期のよしみで、俺に金を借りに家まで来たんだ。同僚の奥さんが出ると、元夫は顔見知りの来やすさが出て、ずうずうしく家に入ろうとしたらしい。しかし、同僚の奥さんはそれを拒否。追い返そうとする奥さんにしがみつく姿が妊婦を襲う不審者に見え、ちょうど犬の散歩から帰った同僚が顔面に一発食らわせて撃退。犬にまで吠えられ、元夫は逃げ出していったのだという。ほんと、離婚できてよかったね。同僚は私に、これから頑張ってね、とエールを送ると、笑顔で帰っていった。離婚してよかったと安堵して、アルバイト先であるいとこが経営する喫茶店へ戻った。仕事が決まるまで、この喫茶店で働かせてもらっているのだ。店先を掃除していると、目の前に元夫が現れた。
ナオコ、ここにいたのか。お前のいとこが隣町で喫茶店をやっているのを思い出してさ、少しお金を借りれないかと思って来たんだ。自分で努力もせずに、どこまでも人に頼ろうとするなんて、最低ね。ちょうどよかった。お前でいいから、お金を貸してくれないか？いや、俺たち、復縁しよう。元夫は目を見開き、ニヤニヤしながら私の腕を掴んだ。目が血走っていて、少し怖い。話して、お金も貸さないし、復縁もしない。二度と関わらないで。抵抗するが、元夫は強く掴んで話そうとしない。私はエプロンのポケットから、護身用に持たされていた催涙スプレーで元夫を撃退した。この催涙スプレーはいとこが作ってくれたもので、コーヒー修行で南米やヨーロッパなどへ行った時に購入した唐辛子を混ぜ込んである濃度の高いものだ。そこにちょうど買い出しから戻ったいとこが警察を呼んでくれて、元夫は連れて行かれた。警察署に連れて行かれた元夫は、私を傷害で訴えると言っていたそうだ。しかし、駆けつけてくれた坂本弁護士に、店先の防犯カメラに証拠があるから、勝ち目はないと言われ、撃沈したらしい。警察官からも、お灸を据えられていたという。その後、警察沙汰になったことが知れ渡り、元夫は会社を自主退職したらしいと、元同僚の三橋さんが教えてくれた。足を引きずりながら、福祉課で生活保護の申請をしていたよ。もう俺もあいつとは音信不通だ。奥さんが出産したので、出生届を提出に来た際に、元夫を目撃したのだという。元夫のように面倒なことを人に押し付けてばかりいる人は、結局最後はすべての人から見放される結果になるのだ。私は今でも時々元義母に会いに施設へ通ってはお互いの近況報告をし合っている。元義母は腰の具合が良くなってきたのもあるが、最近はリハビリ担当がイケメンに変わったらしく、ますます元気そうだった。私はというと、喫茶店の常連さんに会社経営者がいて、会計事務経験者を探していると言われ、無事に再就職先を見つけた。元義母はいとこが元夫に何かされないかと心配していたが、いとこは空手有段者なので、元夫が来ても撃退する自信はあると話していた。独り身でも年老いても、どんな時でも体は資本よ。そういういとこと一緒にジムに通っている。最近では元同僚の奥さんも産後の運動に誘うつもりだ。